ずれる。すっかり春だ。春花が咲き、鳥がさえずり。くそくそ、ムカムカする。ああ、長い冬の間、わしはスマホを一匹も捕まえられなかったのじゃ。にゃん。しかし待てよ。にゃに。春らしくムカムカしてきたが、いい考えを思いついたぞ。楽しい春じゃが、これがスマフどもの最後の春になるのだ。くそ、いつか首絞めてやる。春の香りがする。みんな恋の病らしいね。春らしい現象だ。やっほー、パパスマーフ。スマーフィスマーフ。春らしい現象と言ったけれど。はい、スマーフィット、君に贈り物。なんで贈るの？静かに。スマーフィット、あの、僕と結婚してください。まあ、あの、そんなヘフティアの、あの、私、僕と結婚して。ねえ、僕と結婚して。子供たち、恥ずかしいと思わないのか。みんなでスマーフェットを困らせているのだよ。向こうに行きなさい。ひどい目に遭ったね、スマーフェット。でも、その、もし君が今結婚するなら年上のちょっと渋い落ち着いた紳士で口ひげもある相手などどうだと思うかね。そんな、あの、そしたら君はママスマーフと呼ばれるんだよ。ママスマーフ。それだけじゃないよ。じゃあ、その辺でお散歩してこよう。はあ、あと450歳若かったらな。いい季節だ。スマーフェットを騙すのにもってこいだ。スマーフの中にわしの手下のスパイを送り込めば、スマーフェットはもともとわしが作った手下なのじゃ。スマーフ村を滅ぼせ。この花の花粉は特別なんじゃよ、アズレール。わしが作った最高の植物だぞ。愛してるって言って。スマーフェット、待って、スマーフェット、水たまりは危ないから。僕にちゃんと捕まって。まあ、ありがとう、ヘフティ。あなた頼もしいのね。ヘフティ。ああ、何パパスマーフ。なあ、ヘフティ、君のトレーニングマシンを貸してくれないかね。うん、いいよ。ありがとう。ん、おかしいぞ。もしかすると、にゃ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 、そんな、まさか。愛してる、愛してない、愛してる、愛してない、愛してる、愛してない。まあ、みんなどうかしちゃってるわ。パパスマーフに相談しよう。愛してる、愛してない、愛してる、愛してない。今行く。何かね。おお、スマーフやった。パパスマーフ、私そろそろ決めようと思うの、私の未来の旦那様を。そうかい。で、誰だい。うん、しばらく森を散歩してよく考えてくるわ。そうか。後でみんなに発表するわ。忘れないでおくれ、ダーリン。若い相手が全てではないのだよ。
お前を待っていたのじゃよ。さあお前の仕事を説明しよう。あのな、そのな、だからな、それでな、バカ。みんなもうお帰り。スマーフェットは僕と結婚するんだからね。デタラメ言うな、ヘフティ。僕が選ばれるんだ。僕に決まってる。僕。子供たちは若さを保つことの大切さをまだ理解していないようだ。みんな始まり、僕どうやってる、見てないんだって。ヤッホー、ただいま。いやあ、おかえりスマーフェット。スマーフ村の誰と結婚するかもう決めたかい？私、頭のいいハンディが好きよ。ハンディだけ？それから、頼もしいヘフティもよ。ヘフティ？なあ、スマーフェット、君の花婿はやはり一人だけにしてくれないかね。大丈夫よ、二人に決めてもらうから。今に素敵な旦那様が決まるわ。おい、彼女は僕のもんだぞ、ハンディ。違うよ、僕に決まってる。デタラメ言うな。何だ、僕に決まってるって言ってんだろ。何だ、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 マーベットは僕と結婚するんだ。僕に決まってる。この子に言ってたじゃないか。選ばれたんだ
んだね、子供たち。早く家に帰って寝なさい。スマーヘッド、バカバカしいと思わないかね。あら。でも、ロマンチックじゃない、パープスマーフ。スマーフなんてこんなものね。どうもおかしい。この花のせいか。ガーガメルだ。リンリリンリリンリリン。レイニー、何やってるの？パパに頼まれたんだ。村の真ん中にずっと線を引いてね。ヘフティー派とハンディー派を分けちゃって君を取り合わないようにするんだ。あら、ブレイニー。ペンキを塗るのお上手ね。とってもとっても。本当？もう私手伝っちゃおう。わあ、本当？リンリリンリリン。もうちょっと右よ、ブレイニー。ありがとう、スマーフェット。お、リンリリン。その調子。今度は左よ。うん、わかった。リンリリンリリン。あれ、いやだね。カーガメルがスマーフェットにかけた魔法を解かないと、このままでは村はめちゃめちゃ、みんなもバラバラだ。リンリリンリリン、リンリリンリリン、リンリリン。お前自分が何やってんのか分かってんのか？パパスマーフに頼まれたんだ。君と君の仲間はこの線の内側にいて。私のハンディとヘフティ、そんな線の両側に突っ立って、うん、そんなこと言ったって、こんな線関係ないね。簡単に乗り越えられるだろ。どうだハンディ、あなたはどう？え、あ、うん、あの、うん、僕だって、あ、ほい、スマーフ、この程度ね。そうか、やっとわかった。スマーフェット、わしのかわいいスマーフェット、治療法を見つけたよ。みんなやめなさい。ああ、薬が。わしの言うことにも耳を貸そうとしない。こうなったら最後の手段だ。いや、スマホのやつらスマーフェットを取り合ってお互いの首を絞め合っているに違いない。アズレール、鍋いっぱい湯を沸かしてスマーフスープを作るんじゃ。パパスマーフ。いや、しばらくガガメル。スマーフ村のパパスマーフもこれでおしまいじゃ。いやいやいや、ちょっと待て。落ち着いてゆっくり話し合おう。おー、いいとも。しかしお前をこのまま返しはしないぞ。いいか、ガガメル。今スマフ村では大騒ぎなのだ。分かっておる。それでわしの目を見てもらいたいのだよ。目だ。よし、そうだ。さ、じっとしていなさい。どうしたんだこれは。見かけを交換しただけだ、ガガメル。交換だ。しかしずるいぞ。そんなことをするとは卑怯者、詐欺師め、イカ様だ、インチキだ。あっちに行け。お、そう。アズレールのバカ者。クソな。スマホを食いたいならあいつにしろ。わしに触るな。いや、にゃに。元の姿に戻せ。わしの体じゃ、ガガメル様の姿じゃ。こんなちっぽけなのは嫌だ。心配するな、わしも我慢してる。スマホ村に平和が戻ったら元の姿に戻れるさ。どうやって？お互いの目を見てだな。呪文を唱えるのじゃよ。じゃあ今すぐやれ。
エリック・フラック元に戻れ。ああいやこれじゃない、ピット・パット元のお茶会だ。おお、怪我はないかね。わしに触るな、いいまいましスマフメ。どうなってんだ。くなってきたわ。みんな気をつけろ、みんな気をつけるんだ。全員全員かかれ。おお、わしを攻めて、あーすごい力だ。いや作戦成功、やっと喧嘩が終わった。あー捕まえられた。パパスマフの卑怯者、わしの名声が台無しだ。あいつの実験室に忍び込んで秘密の呪文を探し出してやる。さてとこれは幸せな家庭の魔法？くだらん。魔法健康法？違う。ないないない、あったぞ、魔法の変身術。いいか、よし元の体に戻れる。みんなきつく縛るんだ。食いよっか、食い込め。この子のもっとやれ。かわいそうなガーガメル様、助けてあげなくちゃ。よくできた子供たち、みんなで協力しないと失敗するのがよくわかっただろう。じゃあロープをはだいてくれ。実はな、わしはガーガメルじゃなくてパパスマーフなのじゃよ。あら、じゃあ僕はスマーフェットよ。嘘じゃない、さあ早くほどいてくれ。冗談はやめなよガーガメル。お願い、みんなを止めて。パパスマーフ、勇敢なパパならできるでしょ。うるさい、ろくでなし。わしはガーガメルだ、お前なんか用なしだ。ガーガメル、これを見ろ、お前の秘密の呪文を見つけたぞ。ガーガメル、さあわしの目を見ろ。いやだ、何をする。きっとこうたっとあれこれ逆になり。まあ、ガーガメルだったのね。あたしたらどうしよう。逃げろ子供たち、走れ。捕まえたぞ、残りの奴らもみんな捕まえてやる。待て、逃げても無駄じゃ。来たぞ。おや、どうしたんだ、見失ってしまったぞ。ははー、焼きにちょうどいいぞ。俺、嫌だね、串焼きなんか。みんな逃げろ。なんで、ちょっと論理的じゃないよ。パパスマーフがガーガメルで、ガーガメルってことは、もしガーガメルがパパスマーフでなければガーガメルは、あ、早く逃げましょうよ。こっちだ。にゃお、ガーガメル、あ、ダメ、捕まっちゃう。にゃお、向こうに行っちゃったわ。スマホ食いたいならあいつにしろ、わしに触るな。痛い、やめろアズレル、何をする。痛いってわかんねえ。やれやれアズレル、その調子。とってもいい子だ。もう大丈夫だ、みんなさ、村に帰るぞ。このろくでなし、自分が何をしたのか分かってんのか。スマホの奴らが逃げた、お前のせいだ。しかし奴らの居所は分かってやる。こっちだ、道は分かってるんだ。ここで右に曲がって、おや、左かな、もう一度右で、もう一度左。あれおかしい、よく分からなくなったじゃん。ああ、あの道だぞ。わしの家じゃん。超いまいましいスマホの野郎に今度もしてやられたじゃないか。くそ、いつか絶対捕まえるぞ。あー、スマホ村にやっと平和が戻ってきた。お元気パパスマホ、いいお天気ね。いやースマホヘッド、そうだね。ねえスマホヘッド、それで誰と結婚するの、スマーフェット。僕とロクだよね。あの私、青くてすっごくハンサムな子はどう、スマーフェット。あ、そ
よね。ダメだよ、僕と結婚するんでしょ、スマーフェット。あの、そうだったか。みんな諦めろ、彼女が愛してるのはこの僕だ。僕だよ。そうだもん。僕でしょ。黙れ、僕だ。やめなさい、静かに。もうこれで最後にしよう、スマーフェット。みんなのためにも結婚相手を選んでおくれ。あ、はい、もう考えてるわ、パパスマーフ。私ね、結婚するのはまだ早いわ。はあ。でもね、私一人だけを選ぶなんてできないわ。だってみんな大好きだから。やばーい。賢いスマホは知っておるのだ。また春がやってくると。